では打ちます。お、どうも成分解析サバゲーマーです。今回ですね、東京マルイから出てるエアコッキングハンドガン、マーク23の分解整備の続きのところやっていきたいと思います。まあ、前回は初速改善のために、まあ、シリンダーの中の、まあ、クリスアップですね、そちらの方を行ったんですけれども、今回ちょっとねチャンバーのパッキン交換、こちらの方を改めて説明していきたいと思います。いただきますね。 63.52 と 61.67、62.6、まあだいたい60は超えて、まあ62前後っていう感じの初速になってますね。こちらの方を、改めてパッキンの方ね、交換手順の方を説明していきたいと思います。でまあ分解のおさらいなんですけれども、こちらのスライドストップの、バーの部分ですね、ここを溝に合わせて引き抜きます。でそうするともうフレームとスライドと分割可能ですね。でその後ここのスプリングガイドとスプリングを外してシリンダー一式を取り出します。で今回メインで取り扱うところは、ここですね、バレルの中にあるチャンバーパッキン、こちらを交換していきたいと思います。でただなんか丸い純正に交換するだけだと、まあ、味気ないというところもありますので、今回はですねこちら、宮川ゴムから出てる、まあ、ショットガン用のパッキンなんですけれども、まあ、形状的には丸い互換なので、まあ、こちらを装着をしてみて、初速変化、あとは弾道がどのような感じになるかっていうところをね見ていきたいと思います。こちらの方はニトリルの、50度ですね。ではまずはこちらバレルの方を分解していきましょうか。でここのチャンバーカバーの方を、外しますと2本のプラスネジが出てきますね。でここを外します。ある程度使い込んだらもう早速ゴミがそこそこ付着しちゃってますね。でこのプラスネジ2本を外したならば、ここの上のスプリングも忘れずに外しておきます。まあ、この後ここを左右分割して外していくんですけれども、スプリングついたままパカッてやると思わぬ方向に外れて転がっていくって可能性があるんで、まあ、それを防ぐ意味でも外しておいた方がいいですね。はい、それではこちらバレルの方分解していきます。バレルの分解なんですけど、まあ、先ほど2本のネジを外した後にここを左右分割していきます。左右分割していくんですけれども、重厚方向を手前にした場合、こちら右側の方が一体型になってるんですよね。でここの左側の4分の1パーツくらいが取り外せる部分になります。まあ、左右に開いていって左後方に引き抜くイメージですね。こんな感じです。ただかなりここガチガチについていたり、あとはねなんかロットによっては接着剤でついてるんじゃないかっていうくらいね硬い個体があるんで、その場合はまあ左右に開いた後に細いマイナスドライバーでちょっとずつきっかけを作っていって、さらにちょっと大きめのマイナスドライバーでこじってから左後方に引き抜いて外してください。もうねボロボロになっちゃった、ごめんね。はい、でその後にこちらバレルが取り外せます。でバレルなんですけれども、まあ、ここにウェイトの重りがついてるんですよね。こちらに関してはまあつけてなくてもいいかなと思います。単純な整備性のところでいけば、まあ、ここのパーツは外した方がむしろこのパーツ交換作業するときめちゃめちゃ作業性は上がるんですよね。
まあ、ですので、まあ、ここはなくてもいいかなっていうふうには思います。もちろんね、重さがあった方が、バレルの微振動が抑えられたり、あとはまあガス風呂とかだったら、その反動部分のね抑制につながるんですけど、まあ、エアコキなんであまり気にしなくてもいいかなっていう印象ではあります。でバレルどんな感じになってるかな、ちょっとバイオ君に背景になってもらって、ホワイトアウトしとるかな。まあ特段ゴミとかはないですね。でここのチャンバーカバーの部分、この内部にパッキンが残ってる状態になってます。で取り付け方なんですけれども、もう正直この手のピンセットがあるとね、この中に入ってる、パッキン、これが取り外しやすくていいかなと思います。こちら銃口側ですね、銃口側から、パッキンをつまんで取り外すっていう風にやると、取り外しやすいですね。で逆に取り付けるときはこちら新しいパッキンをこのバレルに装着をしてから、このチャンバーカバーをかぶせていく。こうするとまあ特段センター出しに苦労することはないかなと思います。こっち側からね無理やりパッキンを外して交換しようとすると逆に手間がかかってしまうんで、思い切りよくここのバレル周りは分解をしてから、チャンバーパッキンを交換した方がいいですね。ではね、こちらの方試してみようか。さてさて、どういう結果になるかな。はい、じゃあこちらの方が宮川ゴムから出てる、この三段襲撃のパッキンですね。で丸いパッキンをちょっと混ざらないように区別しておきましょう。こちらのね丸い純正パッキンがひたすらに詰め込まれてる袋の中に純正パッキンはしまっておきましょう。はい、OK。でも交換手順はさっき説明した通りですね。こちら、バレルの、まあ、シリンダー側の切り欠き部分に新しいパッキンを乗せます。その後にこちらのチャンバーカバーですね、チャンバーカバーは、左右非対称デザインになっています。右側の方に突起があります。右側は銃口を見た場合に、右っていうことですね。ここの出っ張り部分が、銃口を見た時の右側に来るので、このような装着容量になりますね。結構がっつり埋まったな。ちょっとパッキンの寸法を比較してみましょうか。こっちの今右手に持っている方が、宮川ゴムの、三段襲撃の方で、こっちの方は丸い純正パッキンですね。まあ特段サイズ感に違いはないかな。ただもう触ってみた感じの素材の柔らかさ、圧倒的に宮川ゴムの方が柔らかいですね。これはちょっとね集団性とか期待できちゃうんじゃないかい。ということで改めて装着をしていきます。上に乗せて、チャンバーカバーをかぶせていくだけ。うん、結構いい感じで、これを戻していきます。まあ一応ノーマルとの純正な比較をするためにこっちのねウェイトパーツは付けた状態で戻していきましょうか。でこれかぶせたまま戻すと大変なことになってしまう。でここの、スリットがあるので、さっき言った出っ張り部分ですね、さっき言った、
右側の出っ張り部分がここのスリットに収まるように装着を行います。OK かな。でその後こちら左側のカバーの部分ですね、ここのカバーをかぶせて、あとはプラスネジで留めれば OK という感じになります。ただ現状パッと見チャンバーパッキンがやや左ずれしてる感じなんですよね。ですのでここは微調整をしたいと思います。この微調整を、まあ、左右に揺すりながら、チャンバーパッキンの方を、まあ、はめ直していけば、まあ、大体センターに来るんですけれども、若干このパッキンは左下がりになってる気がするな。というわけで他の個体を試してみよう。こっちの方はどうかな。うん、こっちの方が綺麗に落ちてますね。こっちの個体を使おう。ではウェイトパーツに入れて、その後に左のカバーを装着。でその後この左右のネジを入れていきます。ある程度ネジが締まったらこのスプリングですね、スプリングパーツを上に乗せてから本締めをして固定を完了させます。まあ、その後にこのチャンバーカバーですね、チャンバーカバーを装着をして、これでパッキン交換は終了になります。戻していきましょうか。でこちらの方はバレルを入れてからシリンダーを入れて、バレルをちょっと後ろに下げる。でスプリングガイドの、スプリングをちょっと後ろに引っ張った状態で、まずはここのガイド、スプリングが来る穴の部分ですね、ガイドが来る穴の部分を一回通してからバレル本体にスプリングガイドを固定する。まあこうしたら完全に手離しても外れない状態になります。その後フレームと合わせていってスライドを後方に引いて、このね穴が見通せるようにします。まあここはね中途半端な位置にあるとこのバーがどうしてもはまんなくなっちゃうんで、きちんと下げてバーをある程度入れたならば、ここのバーの上の出っ張りとスライドのくぼみが一致するところまでスライドを手前に移動させた後にバーを押し込む。でスライドを外す。これで完了ですね。ではでは、初速がねどのように変化したかどうかね確認していきたいと思います。まあこちら普通に 0.2 のプラスチック BB なんですね。実写行ってみようか。まあね 0.2g での初速、まあ最初の、まあ、純正パッキン入れてる状態で、まあ、62.3 ってとこだったんですけど、そっからどうなるかだよね。では打ちます。お、初速が 64.58
結構これは初速が上がっているのでは。2発目 63.69。 64.75。 まあ大体初速が2くらい改善してますね。初速が2くらい改善している状態になりました。うん。で、初速の、まあ、高低差の方も、結構少ないかな。安定した初速っていう感じしますね。ちょっと低いやつが出ちゃったけど。あーまあ高低差安定してるっていうのはちょっと言い過ぎ感が出てしまったな。62点いくつが出ちゃったもんね。まあただ悪くない数字ですね。普通にまあ丸い互換としても使って問題ないのかなっていうふうには、まあ、数字上では見えますけれども、あと実際ね弾道がどうなのか、そこをまた別の機会に動画で撮ってね、皆さんにお届けできればなというふうに思います。まあ今回は、マーク23のチャンバーパッキンのね、交換方法について説明しました。今回の動画が皆さんの参考になれば幸いです。それでは皆さんまた別の動画で。それじゃあまたね。バイバイ。